はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワープロサクセススペシャル、今回は響きの心ちゃんを使っていきたいと思います。野手で来ています。で、響きの心ちゃんですね、まあちょっとね出遅れ感はあるんですけども、まあなかなかね、やる機会がなくて、結局ねサクスペ杯もねできなかったんで、大丈夫博士像ね1個取り逃してるんですよ。まあそれはしょうがないとして、野手の場合は金徳がアーチスとか祝福になってます。で、祝福ってパワープロアプリだと、多分モンストとのコラボで出たガブリエルが持ってるんですけれども、まあ、響きの心ちゃんで祝福が実装されましたと。で、モンストとのコラボのガチャって多分ね復刻されてないと思うんですよ、1回も。で、まあ、今後もね復刻する予定がもう全く気配が全然ないんで、まあ、もしかしたらねサクスペの方にはモンストキャラはね来ないんじゃないか。で、その代わり、心ちゃんに祝福をつけて、まあ、ガブリエル枠として、まあ、出したんじゃないかっていうね意見もあります。まあ、ちょっと版権の関係かよくわかんないんですけど、モンストとのねコラボガチャあの復刻全然されてないんで、まあ、サクスペに来るかどうかって言われたらちょっと微妙なところが出てきましたね、というところです。で、バンプでアヘ方で来てます。今回は肩固めで、やっていきたいと思います。じゃあ、コツが来てますので、イサシキか、イサシキとかねすっげえ久しぶりっすね。まあ、一応お、いいね、高速レーザー要員で来てます。で、ココロちゃん自己紹介、まあ、一応設定的にはなんか中学の時ピッチャーで全国大会に出たっていう、相当のキャラだよね。で、あと一応ね、ルナちゃんとねコンボがあるみたいです。まあ、それは投手でやった時に、使っていきたいと思います。どうしようかな、なんか全体的に微妙だね。まあメンタルで内藤さんの評価上げとくか。ナヌークのね今回魔術師が骸骨がなかったと思うんで、この編成だと、まあ、3でくれるとはいえ骸骨がないと、まあ、取れなくはないけど、まあ、それなりに厳しいよねやっぱり。心ちゃんは最優先で上げていきましょう。まあ、いざとなったらね魅了するっていうのもありだからね。で、お次は肩かな。やる気デッキのね人たちはね初期評価がねどうしても低いんで、そこが辛いところですね。で、やっぱりその同じ練習で固める場合ってやっぱりねやる気効果アップが効いてくるんで、ここは心ちゃんか、あ、こっちかって言われたら、まあ心ちゃんを最優先にやっぱり追っていきましょう。そこはブレずに。で、やる気効果アップとかで固めないと思ったほど経験点が伸びないっていうのがあるんで、日本の話しよう。ここは最初の方なんで、いいね、いいやつになった。岩井くんもね確かアプリの方では強化されてますよね。で、金徳のね成功率とかが上がってると思うんですけど、アプリの方では使ったことないんでよくわかんないです。心ちゃんとりあえず乗ったは乗ったか、魅了か。まあメンタルにコツがあるんで岩井くんでいきましょう。魅了、そんなに魅了してほしいか。意外性、友沢、これはどうしようかな。回復するか、やっぱり体力がだいぶ減ってるからね。まあ友沢もねこのイベントは結構いいんで、おーっと、もう一回練習はできるね。ちょっとここで魅了を使うかって言われたら、友沢のコツがあるからな、強化が長いからね、これにしよう。
九州か。もう1回くらい練習して吸収したかったけど、ゲージ的にさすがにそれは無理だな。あ、来た来た、告白。ちょっとオート早送りをオフにしますか。今日練習終わったら時間空いてるかなと。これは空いてるですね。伝えたいことがある。校舎裏、なんでさ、これわざわざ校舎裏なのって。いや別にね、告白って書いてあるけど告白ではないんですよ。お、俺に何か用？ドキドキ、目が離せなくて体幹って少し弱いと思うの体がぶれちゃったり開いちゃったり、体幹を鍛えたらもっと安定したプレーができる俺の一人相撲、何でも聞いていいんだね。ここはさすがだね。うまく持ってったね。デートちょっとルナちゃんっぽい感じだよね。これはさすがに吸収しないといけないんで、人がいっぱいいるか、まあ、どっちでもいいんだけどね正直。次がブラッドタックがあればブラッドタックをやっていきたいですね。でリミッターを外せも進めていきましょう。そういえば前とか後とか全然気にしてなかったな。ここはナヌークのコツでいきますか。いいね、評価が10上がるってほんとでかいよな。さらに追加でも評価上がるからね。これ下だよね。うん、ここでもチームメイト評価が上がるんで。それでもまだか。なかなか大変だね、上げていくの。強奪。で、ココロちゃんはね、確かね、デートでのね、回復がそんなに頻繁に起きる感じではなかったと思います。経験点は高いっていうキャラですね。これもこれでいこう。チームメイト評価どんどん上げていこう。いいね。一応コツ見て、内藤さんか。まあでもパワーヒッターは友沢からね取ったからね、デートしていきましょう。カラーデートはあるのかな、なんかなさそうな感じではあるんだけど。でここでもうすでに金徳が決まりますね。体を強くしたいでアーチスト、体を大きくしたいで祝福ですね。今回はまあせっかくなんで祝福を狙っていきましょう。食べるときに栄養とかね、カロリーとか全く気にしないですね。スピッツ先輩、よし、コツが来てる。ナヌーク、あれなんか取ったよね。打開とか取ったんだっけ。打開掴んでいきましょう。3のやつは少し回収していきますか。レーザービームもいいでしょ。逆境はどうする。1か。逆境って他誰か持ってたっけ。意外性は、まあ、3だから掴む。パワーヒッター、まあ肩だからね、多分精神を節約していかないといけないと思うんで、まあ、筋力はいっか。肩だし回収できるかな。ナヌークのコツ強化。打球伸び、打球伸びもねちょっと重いからね、5で掴めたい気がする。
強化か、やっておく価値はありそうだな、人がいっぱいいれば。微妙だな、ここか。精神全然人がいない、ここだね。180の12だから、まあ200くらいか。あれ、これはどういうイベントだ。通常イベント、通常イベントとかさ書いてないんだけどこれまあなんかそれっぽい感じだよね。練習相手になってよって経験点かな。体力あるから、まあこれにしてみよっか。フォーク、うん、結構経験点入るね。またコツが来てる。岩井くん監督評価だね。やっぱりね、バンプはちょっと監督評価を気にしないといけないところなんで。で、伊佐式の金徳2回目ですね。伊佐式が結構イベント進んでいくね。で、内藤さん、こんなのまあマジで死ぬよね本当に死ぬ恐れがあるからねだって内藤さんはさ、別に鎧着てるからいいじゃん。主人公はマジ生身だからね。ユニフォームとかドッカーンでよく怪我してないよな。これこそラッキーボーイだよ、超ラッキーボーイだよね。まあ肩一人か、まあ、だったらコツだよね。強奪はな、今絶対欲しいコツがあるかって言われたら、ラッキーボーイも回収できたからね、特になんだよね。まあお出かけしていきましょう。ココロちゃん2回目、あ、でも体力はちょいちょい回復していくのか。ルナちゃんはね、マジで1回しか体力回復ポイントがないから、イサシキがちょっとタック乗ってないけどしょうがない。まだ12月なんで。でクリスマス近いですね。でクリスマスもね、なんか成功とか失敗とかがあるような書き方してるんだよね。今の段階別にミサちゃんの評価とかどうでもいいんだけど。あ、そうか、しまった、魅了のゲージになっちゃってたか。てかゲージが少なくなってたか。これはナヌーク一回練習できるよね。結局魅了かいっていう。魅了した後さ、なんていうの、基本的な評価がさ多少上がってほしいよね。高速レーザーもつけるの久しぶりだな。オッケー。でここはもうマジで魅了しないと死んでしまうんで。イサシキも乗ったね。どうする誰でもいいんだけどな。スカウトさん、でここはなだめておこう。精神がねやっぱり欲しいんで。でクリスマス、クリスマスパーティーを始めましょうと。縁も竹縄、プレゼント交換、サンタの袋の中に入ってます。順番にプレゼントを抜き取ってと。ココロちゃんの当てたい、あーなるほど、これでなんか成功とか失敗があるのかな。俺はこれに決めた。ん、なんだろう、きっとココロちゃんなんか違うっぽくないやっぱりねなんか複雑だ。
最後の一つが心ちゃんと、ミニツリー、おお、マカロン、体力上がった。あーでも悪くないね、悪くないっていうか別にむしろいいね。だってチームメイト評価が上がって、なるほど、ここでなんかあるのか、ちょっと複雑だなこの子のクリスマス複雑だな。1回目、なるほど、失敗でチームメイト評価がプラス5になって、1回目成功するとココロちゃんの評価が上がって、やる気が上がって精神20ですね。いやこれだったら別にさ、チームメイト評価プラス5でもよくない。まあタックはね今回みんな乗ったんでいいんですけど、この時期だったらチームメイト評価プラス5もまあ悪くないと思います。で2回目が、2回目で成功失敗があるのか、で2回目は成功したっていう感じですね。失敗するとね各経験点プラス20くらい。なるほど、そういうことか。まあミサちゃんもいるんで、岩井くんラッキーボーイのコツがつかめたから、これを取っておきましょう。一人か、まあしょうがないね。そろそろ刺激を意識していきましょう。で初詣は普通かな。野球が上手くなりたいで20、20、20、大吉が出ると40、40、40、観察して進めていきましょう。そうで、ココロちゃんはね、なんか大吉が出るとね爆弾除去、センスバツも除去してくれて、不眠症もね直してくれるんですよ。センスバツ一発逆転でありかもしれないですよね。で一応なんかね報告によると、中吉でもねセンスバツが治ったっていう報告があるらしいんだけど、ちょっと真偽のほどはわからない。ここで内藤さん、あ、しまったしまったしまった、ムード体当たり。内藤さんはこの2つがあるんで潰しとかないといけなかったんだけど、練習もう忘れないうちに潰すか。こういうのがやっぱあるからね。まずはどうだ、体当たり。満塁男もまあ他に多分掴むとこないんで取っちゃおう。逆境もないのかな他に。高速レーザーも取りましょう。お一人かー、よし、刺激。ここは調整していくか、デートとかして。バレンタインも近いからね、うまく刺激がはまってくれれば。あ、そうか、これも、どうしようか、矢部くんに相談しとくか。これ誰かさ、ローボールヒッター持ってるやついたっけ。ハイボールヒッターを手に入れるからね、ローボールヒッター持ちがいるとかぶっちゃうからね。打て、よーし。でどうする、一人か、変えたくないね。ここまで来るとだったらちょっとお出かけしてデートをしつつゲージを減らしていこう。このまま刺激で、でデートは3回目。うん、いいね。体力のね上限もねちょいちょい上がってくんすよね。聞き水回復、これいいよね。で何人いる、2人いてくれると嬉しい。友沢か、しょうがないな。でもなこの体力量だからな、もうしょうがない、やっちゃおう。3ターンでしょ、寄ってきてくれるのを祈ろう。で2月の1周練習して、バレンタインで回復して、
もう2回練習できるよね。鎧の秘密、とりあえず人気者になっとく。体力あるからな、別にいいんだけどな。どっちでも顔が見たいにしとくか。物を食べるとき、内藤さんの鎧ってどれくらい重量あるんだろう。身長盗塁とかになるんだ。友さん1人か結局。じゃあコツでもいいよねっていう。ちょっと待って、監督評価77とか低すぎだよね。まあいっか。友さんやっぱり技術すげえよなー。でこっちしよう、コツにする。せっかく刺激で止めたんだけど、回復できるから。回復できるよねバレンタインって。たまに回復してこないやつとかいるからな。回復はできそうだね。火をつけよう。じゃあ経験点をゲットしていく。今日はお得なら一度はちょこっと切っちゃうシャウィーとか、なんだそれどうでもいいわ。期待なんてしないからね。しかも、もうもらえないっていうのが分かってるから。市販のチョコ、そう、これギリチョコとね、本命チョコがあるみたいなんですよね。本命だと筋力40、技術40で体力の最大値が上がるのか。なるほど。でここはダブルタックなので、内藤さんのコツは潰してあるから、あとはチャンスですね。まあポイントでもいいか。いや本当に監督は追っていかないと足りなくなるね、評価が。あと一旦、結局一人か内藤さん技術とかちょっと溢れそうだから、ミートでね使うからね精神を。とりあえず他はじゃああと E にしておく。肩と守備は、技術が結構あるんだね。ってことは打球伸びとか取っちゃってもいいかな。内藤さんどうしよう。タックにするか内藤さんにするか、まあ、練習が来たら練習が来たで経験点になるから、内藤さんと練習しておきましょう。ダブルでね刺激できなかったのがちょっと痛いよねやっぱり。でここはちょっと監督を追っていきますか。いないいねえじゃねえかよ監督。もう魅了か。魅了も変えておきたいは変えておきたいよね。ここは魅了が大きいからな。内藤さんがいるからか。ここも心ちゃんがいるから魅了がでかくなるか。ここでいいや。刺激いいよし。どれくらい使うんだっけ魔術師さん。あと岩井くんの金徳か。これはこれで不確定だからね。体力を回復してくれたのはでかいけど、いる内藤さん一人。止めるか。止めよう。ゼロになるよりは1で止めよう。何人いる。おお3人いるね。 0% よしやろう。あれがないんだよね回復アイテムが。テスト問題、これはまあなんか誰でもよかった気がするな。内藤さんにしとこう。
強奪。これはどうなれば成功なんだ。でも絶対貸すってなるよね。これだけじゃ分かんないのかな。一応掴んだね。14% で無理だね。無理だねっていうか人がいないからいいんだけどさ。寝とこう一回。おいこれも普通に進めていきましょう。あ、これは絶対代打だよね。少しでも監督評価上げとかないとね。マジで足りない。CC にしておきますか。やっぱり刺激でね、肩を固められないとちょっときついよね、経験点的に。すんげえ点取られてんな。別にどっちだっていいんだけど。葵ちゃんかよ。よりによって打ちづらいな。オッケー、マリンボールを捉える。さあこれで勝負を決めれば。無理か、届かないか。ちょっと届かなかったけど誰かさよなら決めてくれた。監督評価15。2回くらいちょっと追っとかないとまずいかな。これ体力回復できるよね。う、あれうってなったけど大丈夫か大丈夫だ。監督がいない。監督マジでいないな。もう最悪の場合は魅了するか、監督を。で試合さえ始まっちゃえばね、どんどん試合で評価が上がっていくんですけど。一回監督を挟もう。よしよし、追加もね起こってくれないとね。 4K プレイステーション4プロが出てるじゃないですか。あれってどれくらい綺麗になるんだろう。なんかモンハンワールドがね、もう何、あのプレステ4プロ用に一応作られてるみたいなんで、まあ、全然普通でも大丈夫なんですけど。1人、もう1回練習はまあできるっちゃできるね。内藤さんか、どうしようかな。やるか、魅了おとなしくコツをパクっておいた方が良かったか。いやでもそれは分かんないからね、どうなるか。監督って一応魅了しとこう。何ターン ?7 ターンってことは試合には間に合わないね。2ヶ月くらいだもんね。まあこれも何でもいいんだけどね。あ、最後あれにすると魅了なの。で、コツ友沢取っとこう。魅了多すぎでしょ。そろそろねデートもしとかないといけないんで。かか、虫除けスプレーかな。これはもうマジで危ないよね。一応見とこう。2人か。でもまあできないんで、ここは心ちゃんとデートに行きましょう。4回目は回復しないのかな。
体力は回復はしなさそうですね。ただ経験点とコツがいいんで、メンタルに人がいるね。やっとこう友沢。いやマジで魅了ばっかりだな。あれアベレージヒッターはまだ取ってないよね。でどうしようかな。コツ足すメンタルは結構いいんだよね。まあ、単独タックだからね、これはメンタルにしておこう。ココロちゃんもデートあと1回だし、精神もねちょっとやっておかないといけないし。これは成功でいいの？成功したね。肩2人、うん、これはやっておきましょう。いやでも友沢のね技術ボーナスほんとすごいよね。おっと魅了、ここはもう監督いったら魅了しちゃう。114、まあ、練習すればさどうにでもなるんだけどさ、114まで来たから普通に練習しよう。吸収、まあこの体力量だったらしょうがないか。これで監督は乗りましたね。でこれは特に属性が変わるわけではないと思うので助けを呼んどこう。あそっか、メンタルだったからあんまり減ってないのか。これ強化に行けそうだな。強化に行けそうだけど賭けだよね。やろう、刺激か。来てくれれば悪くない。問題は来てくれるかどうか。初級掴むの忘れてた。まあいいや。どうだどうだ。ちょっと待ってちょっと待って、これで属性が変わっちゃうのは嫌だな。ちゃんと確認しておこう。ほんとねバンプはね把握しきれないからね、すべてのイベントを。お化け屋敷で何するかみたいなやつ。お化け屋敷、お化け屋敷どれだ。お化け屋敷フォロー、これは内藤さんだね。内藤さんにすると特に属性は変わらないんで、美沙ちゃんが魅了、昨夜が刺激じゃなくて強奪。いるね人、1人か。もうしょうがない、やるしかないからね。アンダ製造機、ちょっと友沢アベレージヒッターくれマジで。あれアベレージヒッター取ってないよね、取ってないよね。チャンスは5なんで取っておいて、まあ粘りも取るか。で初級、カジバのバカ力130か、それなりに使うね。置いておいたとしてもさ、まあ、これは取るしかないもんね。精神だな、マジ精神足りないわ。得意練習率アップが確かいなかったと思うんで、それがやっぱり効いてるよね。なかなか寄ってこない。こんな試合前にさ何喧嘩してんだよこいつら大丈夫か2人、まあやろう。で回復はもうあと精神でやるか。あ吸収がある吸収しよっかな。強化でね精神ポイントをごっそりもらうっていうやり方もいいんだけど、タイミングがねあるからね。やっぱりバンプはねタイミングなんだよね。まあ、とりあえずサクッと打っていきましょう。でココロちゃんのデートが1回残ってるんで、7月中にどっかデートしときたいですね。
で祝福も何だろう、何を使うんだ。祝福とか取ったことないからわかんないんだけど、精神を使うって言ったらまた厳しいよ。よし、なんかうまくいけばコールドになるんじゃないかと思ったけどさ、なんで6点も取られるの。おお、やばいやばいやばい、すげえ接戦だな。しかも立川、あ、しまった、今の持っていけなかったのがちょっと危ねえ。俺ちなみにね、1回戦でね最高13点くらい取られたことありますね。俺が取られたんじゃなくて、あのなんていうの、野手でやってて普通に13点取られて、ただ俺も頑張ったんだよ、あの11点くらい取ったんで頑張ったんだけど負けた3人か、3人 20% か。え、アイテムだってないよね確か。まあ普通にこれだもんね。20か、3人か、まあ4人だったら絶対攻めたけどな。260くらい入んのか。でもやろう。よーし、通ったは通ったけどあと無理だな刺激。ちょっと待って、ココロちゃんはマジでデートしとかないといけないから、よく相談に付き合ってるよって普通だな、恋心はなさそうだな。今日もかっこいい男を目指して。最近ちょっと体がなまってる。趣味でバッティングセンターによく行く。あ、別にそれはそれでいいと思うけど、今部活の時間じゃないのこいつら勝手に抜け出してるけど。勝った方が一つお願いを叶えてもらえる。これはさ、何で勝負してんの。バッティングセンターって別にさ、安打とかさって分かんなくない。アウトとか安打とか特大ホームラン。勝利を飾った。願い事、一緒に牛丼。ほうほうほう祝福かなり掴んだね。あ、これもしかしてさ、負けると祝福1とかかな。サクッといって、ちょっと祝福、お、安っ祝福安いね、これいいんじゃん。ドロ3だとめちゃ安いわ。打球伸びは3で取っちゃおう。じゃあ切磋琢磨、競争心とかだって持ってるやついたっけ。やっぱりな、精神ポイントが不足しちゃうね。どうしてもミートはどうする。 C で止めとく、精神が足りないから。でまあ高速レーザー取ってるからね、肩は上げておこう。で守備力もまあ一応今のところ D までか、持っていけるとして。やっぱ D は欲しいよね、能力的に。まあ本当にね、査定にガン振りする人はさ、肩とか守備とか全く上げないですからね。 FF のまんまで。ふほい、今回めちゃくちゃ点を取られんな、このピッチャーは。シルバーバレットよく打てるよな。まあシルバーバレットを打ってるかどうかは分かんないけど。バッターは杉崎、取られるね。リードで迎える5回です。今日2本のヒットを放っている杉崎、投げた、これはいい当たりだ。まあ、ただ須藤はねマジで打ちやすい。おいおい、マジかよ、また7点取られてる。そりゃピッチャーは変わるよね。どうだ、よし、うわっ、ぶんで、マジで危ない、最後。なんなの、こいつら、本当に。よくさよなら決めてくれたよ。いるはいる。けど、一人か。寝よう。
いなくなっちゃったよ。いなくなっちゃったよ。どうする？寝る？これまだ寝てもね、大丈夫なんだよね。あ、でも寝てもさ、吸血で結局一旦使うんだよね。これってどう？練習できる？これで強化になるとめちゃくちゃ美味しいよね。ただ死ぬかもしんないよね。でもあれどうだっけ、やろう。強奪か、まあいいや。まずは死なないっていうのが条件だからな。で強奪で友沢のアベレージヒッターパクロ。ちなみにさ、死ぬとさどれくらい減らされるんだっけ。なんか使っておく、使っておく。なんか怖い。よし、これで一応精神はなんとかなってんな。あと技術を使っておきたいんだよね。直撮りする？アベレージヒッターっていうかアンダー生族直撮りできねえし、精神が足んねえんだ。まあいっか、しょうがないよね。この量はね、なんか危険な気がするんだよな。結局さ負けたらでも全てが無意味だからね。こいつらすげえ負けそうなんだよな今回。点の取られ方がね尋常じゃない。点も取ってるけどさ、あ、もうすでに諸葛に勝ってる。早っ。第2球投げました。ボール、カウントは2ボールノーストライクです。投球は3球目投げました。打った、これは強烈、いった。おお、安定してるね。この先は先頭バッターは杉崎、今日3打点は初球か、行かないか。第2球投げました。お、そうか、祝福が発動してるか。カウント1ボール1ストライク投げた、完全に外れた。ボール、はっきりしたボール球、カウントは2ボール1ストライク投げた、打った当たりだ。行かない、ヒット、ボールは中継、杉崎。まあもう別に打ってるからいいと言えばいいんだけど。新川はボール、第2球投げた、絶対痛烈な当たり。やっぱり精神ポイントが不足するね。まあこれはね予想できてたんだけどね、どうしても肩だけで固めると精神がきつくなるんで。おー、生きてるかー、ギリギリだね。一応見るは見る。2人ナヌークのコツをつかむんだよねこの場合先に。まあ、ナヌークのコツもね貴重なコツばっかりだからいいっちゃいいんだけど。まあ、行こう。友沢はどちら、谷本とかなんか変なの持ってそうだな。谷本一応見よう。なんかいきなりわけわかんないのをつかむからな。ヘッスラか、これみんなヘッスラ持ってんだっけ、厄介だな。これ友沢のアベレージヒッターまで行くか。さよなら男、ヘッスラ、アベレージヒッター少しだよね。もうしょうがないよ。でも選択肢がこれしかないからな。あ、ヘッスラだから掴んでおけばよかったのか、そういうことか。多分掴んでおけばなかったもんね。いやー、掴んでおけば2まで取れたのかな。もう1は欲しいかね。そうするとやっぱりアベレージヒッターのコツが練習できてくれるのが一番嬉しいんだけどな。最後の練習で。あ、しまった、カットボールだこいつ。スライダーじゃないんだ。内藤さんは足遅いのはさ、やっぱりあれかね、鎧が重いのかね。鎧が重かったらさ振り抜けないよね。あー、ツーシームで今ちょっとずらされたな、シーンを。もうちょい下か。
もう一本打っとかないと得点的に欲しい。もうバッターよく見ました。よし、 OK。 とりあえずホームラン2本だよね。あと取ってない金徳ってね、なんだ、安打製造機となんかあったっけ。お、やる気上がった。コツコツコツ、久しき、岩井くんか。そして友沢って下にいるんだね。どうしよっかな。ナヌークからコツを取りつつメンタルを回収するか。早急、早急は精神使わないからね。しかも高速レーザーがあるから早急との相性は良さそうだね。サクッといって、で、まあ、技術がねあるからいいんだけど、精神を80持ってかれるからな。しょうがない。でもこれは流し打ち。カジバのバカ力か。130、うん、そうだね。肩上げとこう。 A にしとこう。もうちょっとね肩がはまってくれればよかったんだけど、結局3タックが1回でしょ。タックには恵まれなかったね。おお、狙い球だったけど見逃してしまった。投げた、見送ってストライク。バッター追い込まれました。第3球を投げました。アウトコース低め、外れてボール。カウント1ボール2ストライク。ボール、大きく押してくるね、ストレートで。2ボール2ストライク。投げました。もう結局フルカウントから。ボールカウント3ボール2ストライク。おお、ボールか。アーサーのうちに、アーサーのうちに何とかしときたい。最初のバッターボックスはフォアボール。投げました。失投多いね。第3球を投げました。これはちょっと無理。あー、早かった、ちょっと早かったか。第5球投げた、危ない球。第6球はランナースタートを切った。変化球外れた、フォアボール。もう変わってるよね、ランスになってるよ。ワンアウトランナー1塁2塁という場面で杉崎投げた、決まったストライク。ちょっと無理だな、カーブ打ちづらい。投げた、もうカウント1ボール2ストライク。おい。あのさ、全力ストレートのさ、なんていうの、軸がぶれんのすげえ嫌なんだけど。もう一回回ってこないかな。もう一回は無理か。フォアボール2回のホームラン1個。まあそれなりだよね、やっぱり。ドラフトは1位だね。よしよしよし。放送研究部。杉崎くんを見られるのはテレビの中。でもさ、なんかアナウンサーとかになればさ、なんか時々ゲスト出演してさ、オフの時とかに。なるほどね、そういう感じか。まあ、これはね、SR プラグをお借りしてるんで経験点は多めですね。まあ、やっぱりこんなもんだよね。もうちょっとね、もうちょっとね、肩が来てほしかった。肩、取らなきゃいけないのはやっぱりカジバのバカ力から取っておくか。で、送球も掴んでおくか。とりあえず肩は S にしておこう。高速レーザーあるから。で、守備力もね、上げとかないとね。
モーションがね遅くなるんでね、どうしてもパワーが余りそうだな。パワーっていうか筋力が余りそうだな。そうすると体当たりももう取ってあるからね、筋力だけ200余らせるのはな、さすがにもったいないからな。広角打法を取るか、いやプルヒッター取る、あんまりプルヒッターいらないんだけど、ちょっと技術がななくなっちゃうからね、ちょっとプルヒッター取ろう。でもう少し策か、これ取ったらどうなる、対左他取れそうなの、代打とかになっちゃうか。まあまずこいつがスタメンになることはそもそもないからね、代打にしよう。てかまあそもそもさ2軍に入れるかすら怪しいからね、この能力だと。あとはまあちょいちょい上げていきますか。よし、これでいいね。ポイントはうまく使い切ったね。はい、というところで今回はココロちゃんを、野手で使ってみました。まあ、ココロちゃん自体はね、非常に優秀なキャラだと思います。だからここに、肩タックがね乗ってくれればもっとねかなり強い選手が作れたと思うんですけれども、まあ、バンプはねもうそこはしょうがないんで、まあ、来るときは来る、来ないときは来ないなんかブレインマッスルみたいな感じですね。ブレインマッスルも5タックがね来るとめっちゃ強いですけれども、タックが微妙になるとね、まあ、あんまり伸びないっていうところはあるのはしょうがないところですね。じゃあ次回はココロちゃん、投手で使っていきたいと思います。でルナちゃんとのねコンボもあるので、まあ、ルナちゃんと、2人で二股になっちゃいますけれども、次回やっていきたいと思います。じゃあ今回はこれで終了します。はい、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録をお願いいたします。パソコンの方は動画右下の登録ボタンから、スマホの方は動画の説明欄から登録が可能です。またツイッターではツイッター限定の動画も配信しておりますので、ぜひこちらの方もフォローをお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。